生まれた時は華奢でひ弱な子だった。でも食欲は旺盛で、僕の言葉を理解するほど頭のいい子だった。臆病な性格で、レースデビューの日はなかなかトラックから降りなかったけど、初勝利のあの瞬間、あの喜びは僕は忘れない。数々のレースとともに数々の思い出をくれた君もついに引退。お疲れ様。今日はゆっくりと君と過ごした日々を振り返りたい。だから部長、今日会社休みます。ダメ。ゲームを超えた愛がここにある。ダービーオーナーズクラブ2008。